シェリーのお風呂場、お風呂場アップデート2023年10月バージョンということで、まあこのシェリーのお風呂場も本当にありがたいことにもう3年経つところです。もちろんね、大切な大切な性教育の話いろいろさせてもらってますけれども、このチャンネルを続けてきたら世の中のいろんな動きがあって、今まで発信してきた情報がアップデートされて変わったりっていうこともあるので、その辺もちゃんとやっぱり取り上げたいよねっていう話で、今日はこの今までお風呂場で取り上げてきたいろんな世の中の状況がどう変わったかを話していきたいと思います。このオンラインピルっていうのは今まではなくて、まあ処方してほしかったら病院に行ってっていうことがあったんですけど、いろんな状況で、例えば近くにさ婦人科がないよとか、なかなか仕事休んで病院行けないよとか、体的にね行くのが大変なんだよとか、いろんな状況でオンラインピルがすごく助かってるっていう人は実はたくさんいて、このオンラインピルっていうのが認められたことはとってもとってもいいことなんですけれども、今日はじゃあそれが今始まって世の中に普及してきてどんな変化があったのか、ポジティブネガティブどっちも紹介していきたいと思います。まずはポジティブ。これはやっぱり今まで病院に行くのが大変だったっていう人たちが、わざわざ病院に行かなくてもピルを処方してもらえるっていうのはすごく大きいです。でピルがちょっと普及してきて、ピル自体を飲む人がちょっと増えてるっていうことがあるみたいです。これはなんでいいことかっていうと、今までは実は日本でピルの普及って本当に 3% とか 4% とか、もうものすごく少なかったの。そもそもピルっていう手段を誰にも教えてもらってないっていう人がいっぱいいた分、なかなか普及してなかったので、今飲みたいって思ってる人が飲めてるっていうのはいいことかなって私は思います。じゃあ普及してみてネガティブなことはなかったわけって思うじゃん。もちろんあります。オンラインピルの処方のサイトってすごくたくさんあって、これはやっぱり消費者として自分がちゃんと目で見て見極めなきゃいけないんだなっていうのをつくづく思う部分なんですけども、病院に行った時にお医者さんだったらピルを勧めないような体調の人とか、例えばよく言われるのは血栓症になりやすい人、まあ例えば血圧が高いとかタバコ吸ってるとか、普段病院に行ったら必ず確認して血圧とかも測ったりするんだけど、ちょっとあなたは飲まない方がいいかもしれないですねって言われるような人が、それを止められずに処方されてしまうっていうケースがあるみたいなの。なのでお風呂場の監修をしてくれているサッコ先生のおすすめは、ピルを飲んだことないよ、これから初めて飲みたいよっていう人は、もしかしたらお医者さんのところに行って直接会っていろいろ質問全部聞きまくって、不安が全くない状態でピルを飲み始める、飲んで体に合ってるな、体調が悪くないなとか、いろいろ自分の体に合ったものだなってなってからオンラインピルに切り替えて、そうすれば3ヶ月に1回とか病院に行くっていう手間を省けるし、その処方してもらえるので、そういう便利な使い方をしていくっていうのがもしかしたら一番いいのかなっていうふうにおっしゃってました。何かしら不安があるなとかっていう状態では薬飲むのやっぱり嫌なので、なるべく何でも質問できる環境が整った場所でピルを処方してもらった方がいいかなと思います。あともう一個、オンラインピルのサイトを選ばないと、本来保険適用で安くなるピルを元の値段で買わされちゃうってことも起きてるみたいなの。だから例えば保険適用で病院だったら 2,3,000円で買えるピルが 7,000円で買わされたみたいなことも起きてるみたいで、これって知識なかったら分かんないじゃん。あ、こういう高いピルなんだ、しょうがないって思って払っちゃう人は払っちゃうので、こういうのもなるべく自分で調べるなり、お医者さんに直接聞くなりして、求めやすいものをなるべく自分で聞いて確認して買うっていうのも大事だなって思います。まあもちろんだから便利になるっていうのはいいこともいっぱいあるんだけども、危険なこともあるので、そういうリスクを全部ちゃんと理解した上で選ぶといいのかなと思います。続きまして、HPV ワクチン。この HPV ワクチンっていうのはね、お風呂場でも何度も取り上げていろいろお話ししてるんですけども、そもそも HPV ワクチンって何ですかって思ってる人はこの動画どうぞ。で、これはすごく大事な大事な予防接種で、一般的には受けた方がいいと言われているものなんですけれども、これのキャッチアップ接種っていうのの話結構してきたよね。お風呂場でも署名運動の話をしたりとか、みんなにもよかったら署名してねって言って働きかけたりもしたんですけども、これは見事通りました。イエーイ。
通ったのはとってもいいことです。どういうことかというと、 HPV ワクチンっていうのは長い歴史の中で日本でメディアでいろいろあったことによって、ある時期の女の子たちは、あなたもタダで打てますよ、そろそろうちに来なきゃいけない時期ですよっていうお知らせを受けてない人たちがいるわけ。その子たちに後からでも追っかけで打てるように、しかも無料でね、公費で打てるようにしてあげようよっていう署名があったんだけど、アヒルちゃんもたくさんたくさん署名してくれて本当にありがとうございます。そのおかげでキャッチアップが可能になったんですけれども、じゃあその後どうか確認しました。今実はキャッチアップ接種をしている人たち、キャッチアップ資格がありますよっていう人の 30% ぐらいしかまだね受けに来てないらしいんだよね。キャッチアップの接種があるっていうのを知らないのか、状況的に今打ちづらいっていうことなのか、まあ、もちろん打つつもりがないっていう人もいるかもしれない。こういう何かしらの理由で打ってないっていう人が7割ぐらいいるみたいなんです。じゃあいいよいいよ自分のタイミングで打ちに行けばいいよって言いたいんですけれども、ちょっと待って、大事なこと、実はキャッチアップ接種に期限があるの。2025年の3月までなの。まだまだ2年ぐらいあるじゃん、余裕余裕って思うじゃん。 HPV ワクチンって全部打ち終わるのに大体半年ぐらいかかるから、3回打たなきゃいけないんだけど、無料で打てる時期の間に打ち終わるには2024年の9月までに打ち始めなきゃいけないわけよ。打ちたいという人がなるべくタダで打てるようにするのが大事なので、これはもっともっと普及しなきゃいけない情報だなと思います。で、キャッチアップ接種の人で、例えば1回だけ打ったんだよねとか2回だけ打ったんだよね、だから1回打った人は残りの2回、2回打ってる人は残りの1回を無料で打てるみたいなので、これも問題なく打てるみたいです。でちょっとまた、ややこしい話をすると、 HPV ワクチンの中にはそれぞれ種類があって、ざっくり言うと9価が一番オールマイティ、今出てるもので、オールマイティ、いろんなものに対して戦う力が強くて、なので9価を打つのが一番、効果が高いと言われている。でこれが9価が認められたのがすごい最近なわけ。なので1回目2価で打ちました、そういう人でも実は2回目3回目とか3回目だけ9価で打つことも可能みたいです。これはもちろん同じのを打つのを国としては進めてるみたいなんだけども、お医者さんと相談した上で、1回だけでも9価打ちたいっていう人は自分の、担当のお医者さんと相談して打ってもらったらいいかなと思います。ちなみにこのキャッチアップの対象となっている人たち、アヒルちゃんにもいるかもしれない、聞いといてよ。1997年の4月2日から2007年の4月1日までに生まれた女性たちなんです。15、6ぐらいから25、6ぐらいまでの子たちで、打ってないしお知らせも来てないし、何それって思ってる人はすぐに調べてもらって、もしかしたら無料で打てるかもしれないので、どうせね打つんだったらタダで打った方がいいじゃん。なので、調べてほしいなと思います。これねすごくややこしいのが、18とかさ、その年齢になってくると大学生の子たちだったり社会人になった子たちもいたりするわけ。そうすると実家と別のとこ住んでるだけど住民票移してないみたいな人っているじゃん多分。そうするとややこしいんだけど、予防接種って自分が住んでる住民票がある場所で打つっていうのが基本になってるから、例えば本当は北海道なんだけど東京に大学で出てきましたみたいな人たちは北海道で打たなきゃいけないわけよ。でそうするとこの期間の間に3回も北海道に帰ってればいいんだけど、やっぱそうとは限らない。なのでなるべく早く打ちたい人は調べてもらって、うまいスケジュールを立てることを2025年の3月より前にしっかり考えてほしいなと思います。なので周りにもしかしたらいるかもしれないから、ちょっとなんか口コミでもさ、必要な人にこの情報が行くようにみんなで伝えていこう。もう一つ、実はこれもお風呂場の生配信の時にみんなよかったら署名してねっていう話したんですけど、男の子たちは今無料で打てないんだよね。で HPV ワクチンってみんな子宮頸がんワクチンっていう風に理解してる人がすごく多いんだけど、実は前に動画でも話したんだけど、子宮頸がんだけじゃなくていろんながんの元となっている HPV ってやつに対する予防接種なので、男の子も肛門がんとか咽頭がんとかいろんながんからこう守ってくれる予防接種でもあるし、例えば性行為を男性と女性でした場合は移すっていうこともあるので、お互いを守るためにやっぱりみんなが打ってた方がいい予防接種ではあると思うので、男の子たちも無料で打ってあげようよっていう
話があったんですけど、それも今ちょっと進んでます。うちではタダで打てるようにしますって言ってくれてる自治体がいくつかあるみたいで、東京都の中の区でもうちではタダで打たせますよって言ってくれてる区があるみたいなので、願わくばこれがもっともっともっと進んで、もう国としてね、日本全国で男の子たちもタダで打っていこうっていう風になればいいんですけども、まあ2023年10月の時点では今まだ、自治体によって、なので自分の自治体でもそれをやってほしいって思う人は、あの何らかの働きかけをしてもいいかもしれないですね。そして、もう一つお風呂場でもお話ししてきましたけれども、飲む中絶薬、これは国でも2023年4月に認証されて、今は、病院でその飲む中絶薬っていうのが使っていいよっていうことになっているんですけど、全然広まってません。これは何でかっていうと、実は結構ハードルがすごく高いものになってしまっていて、飲む中絶薬って聞くと、あ、お薬飲んで終わりだからすごく簡単でいいじゃんって思うかもしれないんだけども、中絶薬って体への負担がすごく強いです。なので今の日本のルールでは病院で処方してもらって、その薬を病院で飲んで、なおかつそのまま病院でもしかしたら一泊とかして入院して様子を見なきゃいけない。これはもうその患者さんの安全のために決められていることなんですけども、そうするとやっぱり、まあ患者さんの負担もすごく大きいよね。例えば仕事を休まなきゃいけないとか、子供のいる人だったら子供の預け先とか、いろんな負担がすごく大きいものなので、ちょっとハードルが高い。でもう一個言うと、実は病院側に対するハードルもすごく高いみたいで、ベッドを用意しなきゃいけないっていう大きな負担がかかってしまうっていうことで、うちでやりますよって言ってる病院がすごく少ないので、飲む中絶薬っていうのを選択肢の一つとして女性が選ぶっていうことが現時点ではちょっとなかなか難しい。もう一つ、金額がすっごく高いんだよね。海外では本当に本当に安いところではもう数百円だけど、高くても数万円っていうのが一般的な金額なんですけども、日本だと10万円かかるんですよね。これって走破っていう今までの方法の言ったら手術して中絶するのと金額が変わらないので、本来の困ってる人に対してもうちょっと救いとなるための薬なのに、あんまり救いになってないよねっていう。本当に困ってる人っていうのはもちろんお金にも困ってるから、10万円ポンって出せる状況じゃない人がすごく多い中で、なんかこの10万円っていう金額すごく高いよね、じゃあその10万円という金額を掘り下げると、ざっくり5万円ぐらいはやっぱり病院側にそのどうしてもベッドを用意しなければいけないとか、入院しなければいけないとかっていうところに金額がかかるので、これはまあしょうがないらしいんですけど、薬価っていう薬の値段がそもそも5万円もするんだよね。すごく高いの。これって薬の値段が高いのにももちろんいろんな理由があるんだけども、高いのはしょうがないって言ってたら薬の意味ってないじゃない。必要な人に届かなきゃいけないので、だから私はこの薬の金額をもっと保険とかで賄って、国でお金をもう少しこう賄うことによって、本当に必要な人にもうちょっと手に入れやすい状態にしないと、あんまりその認証された意味がないのかなって思うので、ここの働きかけをもっとしなきゃいけないのかなってちょっと思います。中絶薬っていう聞こえ的にうおーってなんかこう、あ、なんか悪いことしてるみたいな風に思われることによって、なんかそういうところにお金がかけられないっていうのはすごく良くないなと思って、中絶って辛い、どうしようどうしようって悩んでもう最終手段として選んでる人がやっぱりほとんどなので、そういう人たちをさらに追い込むことがないように、救いになるような金額にもしてほしいし、手に入れやすいこうハードルの低いものにしてほしいなって私は思うので、飲む中絶薬が認められたのはいいことだけど、まだまだやっぱりハードルがちょっと高すぎるので、ここからどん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 必要な人にはちゃんと手に入れられるような状況にするっていうのも大事かなって思います。予期せぬ妊娠っていうのは誰にでも起こりうることだし、子宮のある人だったら予期せぬ妊娠っていうのは常に自分の中で可能性としてはこう思ってなければいけないことなので、この飲む中絶薬だったりとかアフターピルとか、こういうことををもっとこう知識をつけて自分を守るためにも、いろんなこうことを理解しておくっていうのもすごく大事かなって思います。もちろんパートナーが女性だったら、パートナーを傷つけないためにもいろいろ知識をつけておくっていうのも大事なのかなって思います。
ということで今日はいろんな今までお風呂場で取り上げてきた世の中私たちに関するニュースだったり出来事をその後どうなったかアップデート情報をねみんなにお伝えしたんですけれども、ちょっと待ってこれ忘れてるよシェリー、あれもあったじゃん、これも変わったじゃんみたいなのがあったらぜひコメント欄に残していってください。そしていつものようにこの動画のいいねボタン、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。